Z、GTR、コスモと次々にデビューする280馬力クラスに全然知らん顔だったトヨタがついにスープラで殴り込んできた。が、しかし、ところがたったのマイナーチェンジ、外観もそのまま、4年以上経った車にニューエンジンを乗せただけ。ブレーキやタイヤやダンパーがちょっとくらい変更されたと言われても、ステアリングやシートはパワーを吸収してくれないし、世界で一番安い280馬力という魅力はありますが、確かにエンジンは魅力的だな。というわけで、みんなの期待と不安を一気に背負って、清水和夫が本気でインプレッション。スタイリング的にはマイナーチェンジということで大きな変更ないんですが、まあ、とにかくこの280馬力を得た、このスープラの走りは、かなり、元気よく走る車に変わってます。まあ、従来、それに近いモデルとしてターボ A という限定バージョンの270馬力あったわけですけども、まあエンジン重量的にも、排気量が大きくて今のエンジンよりも重かったわけでですね、こう運動性能がこうピリッとしたところは今一つなかったように思います。例えば Z の V6、 3リッター V6 ターボですね、まあ、このエンジンよりも、明らかにこちらの方がスポーティーな、レスポンスを示します。このようにアクセルを多少、強く踏み込むと簡単にリアを流すことができます。これはもう非常に楽しい操縦性ですね。どちらかというとやはり 2500cc という排気量が効いているせいか、低回転の、トルクの粘り感というのはあまりないようですね。むしろ早めにアクセルを踏んで、ブースター圧をどんどんかけながら、まあ、高回転で馬力を出していくというタイプのエンジンのようですね。スロットレスポンスは非常にグーです。このコーナー現在3速で3500回転ぐらいですけども、まあ、やはり4000から4500回転超えないと本格的なパワーは出てこないようです。2速に今度落としてみましょう。2速5000回転では、簡単にパワースライドします。ハンドリングも、まあ、マイナーチェンジということで、サスペンション系は、バネ、ダンパー、ブッシュなどのですね、まあ、ファインチューニングの、変更にとどまっているわけですけども、基本的にこのスープラ重量配分も良くて、オリジナルのサスペンション特性が、まあ、しっかりしているわけで、かなりこの280馬力を乗せても、十分ポテンシャルは高そうです。とにかく、まあ、この280馬力のこのエンジン、現在このスープラのサスペンション、タイヤとのマッチングは非常に、いいです。回答性も良くて、まあ、アンダーはほとんど出ませんね。リアの動きが非常にスムーズですから、かなり、積極的にパワーオーバーステアになる特性なんですが、コントロール性は非常にいいですね。こういう時の、ステアリングからのですね、路面の変化とか、前輪のグリップ力の変化が非常にハンドルを通じてよく分かります。手応えがしっかりしてます。切り込んでアクセルを踏みますと軽くリアが流れてきます。まあ、この辺のチューニングはやはり Z のまあ、高速直進安定性最重視型とちょっと違うようですね。かなりハンドリング重視で、セッティングされてます。まあ、こういったワインディング路のハンドリング特性ではこのスープラの方が非常に軽快に走ることができます。かなり荒れた路面をハイスピードでこのように走ってみても、サスペンションのストロークが非常にゆったり取れてまして、タイヤの接地感が非常にいいですね。ですから急にこうアンダーステアになったりオーバーステアになったりすることがないから、まあ、かなりリラックスして、
イージーに280馬力を使うことができるんじゃないでしょうか。今回スープラがですね、まあ、マイナーチェンジして280馬力のエンジンを乗っけたわけですね、まあ、ただ新しいエンジンがくっついただけなのかと思うんですけども、まあ、実際今日いろいろと乗ってみてですね、まあ、これは、まさにこれが正しい車の進化の姿じゃないかなと思えるほどですね、ハンドリングが良くなってました、まあ、実際280馬力乗せたわけですから相当、タイヤ含めた車の運動性能を上げないとバランス取れないんですけども、かなりハイスピードで路面の悪いところをコーナリングしてもですね、タイヤのグリップ感が非常にしっかりしてて、しかも操縦性が非常にコントロールしやすいという、まさにこうスーパーハンドリングに仕上がってるんじゃないかなということが、確認できました。まあ、エンジンの方は 2.5 リッターでツインターボ、しかもセラミックのターボを使ってますから非常にレスポンスがいいですね。まあ、昔あったようなこうターボエンジン特有の応答の悪さ、レスポンスの悪さというのはほとんど感じられないです。しかも LSD にトルセンデフを使ったりしてアクセルを踏んでコーナリングするという姿勢がですね、かなりこう意欲的に走るわけですね、まあ、つまりアクセル踏んでアンダーステアが出ないわけです。どちらかというと車はオーバーステアの方に変化しますね、まあ、これがスポーツカーのこう真髄の走りじゃないかなと思います。清水選手の強化は20枚スタイルでごまかさず走りを変える。スープラターボ R は本物の走り志向の車に仕上がっていきます。そこで気になってくるのが R 以外の280馬力モデル。しかし20丸はターボ R だけ。シャシーが古いままのスープラにハイパワーエンジンを乗せるにはヒルシュタインと RE71 が絶対に必要なのだ。